なんか違う。あんを入れすぎちゃったかな。次は少なめにして包んでみよっか。頑張る。これだけあれば十分だろう。餃子を並べたらまずは中火で焼いていく。少し焼き色がついたら水で溶いた小麦粉を入れて蓋をする。水分がなくなってパチパチ音が鳴ったらごま油を回しかけてっと。そして最後はよっしゃー、しっかり味付け餃子の完成だ。